136万円杉蔵さんモデルみたいなのを見せていただきたいんですけど。うえい、ギター買います。ありがとうございます。どうも、かまいたちの濱家です。ミステリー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 。さあ、本日はですね、ギター買いに来ました。ありがとうございます。こちら ESP さんで、というのもですね、かまいがちという番組でガチシーとい うルナシーさんのコピーバンドをちょっとやらせてもらいまして、2ヶ月間みっちりギター触ってたんですよ。もう欲しくなって、上手くなりたくて、やっぱ本番でなかなかこう全然練習の成果が出せなかったのがめちゃくちゃ悔しくて、ずっともう頭の中に残ってたんで、買おうと、買って練習しようとなりました。めっちゃ楽しかったんですよ、練習が。弾けていくこととか、あとスタジオで爆音出してジャーって弾いてる時のなんかアドレナリンの出方が感じたことなかったんで、今日はそのガチシーで教えていただいた伊佐尾先生にちょっとギターのアドバイスいただきながら買いに行きたいと思います。では行きましょう、はい、さあやってまいりました。今日ギターを選ぶにあたっていろいろアドバイスいただく伊佐尾先生です。よろしくお願いします。お願いします。ガチシーでもう本当に特訓していただいた先生でございます、うん、いや素晴らしかった。いやいや、もう本当にもう実力の半分も出せませんでしたけども。いや、そんなもんですよ。でもこれでもうもう上出来中の上出来だと。いやいや、もうほんでやっぱあのいろんな方から伊佐尾さんに教えてもらってたって言われましたね。嬉しいね、マジでっていう。でだからその音こうちょっと合わしに行く時とかに、はい、先生坊さんと伊佐尾さんに出ていた時にええみたいな、やっぱちょっとなってたし、あ会場ですごい方に教えていただいてたんだなって改めて思いました。いや本当によく努力なさって。とんでもないです。今日はちょっとアドバイスを、はい、本当にもうギターにハマろうと思って買いに来ました。頑張ってください。ぜひです、ぜひです。ありがとうございます、はい、そしてお店の方です。お名前を伺いしてます。佐々木さん、よろしくお願いします。佐々木さん、ここ飾ってますか、父の時の伝説のギターです。いやー、懐かしいというか、もう触りに触ったギターでございます。いろいろなんか思い出がやっぱこう蘇りますね。ますよ。しかもこのファンの方がこれ持ってきてくれたらしくて、タオル、これはお店にこの ガチシあの武道館でやった時にグッズで出した我々側のグッズのやつをお店に持ってきていただいて飾ってくださいということで、へえ、ということですね。早速ちょっとギター見たいんですけど、見ますか、うん、ど素人はこうまず最初にこれみたいなとこあったりするんですか。いや、まああのあまりにその高価な、はい、まあ、40万、うん、50万するようなギターを買ってしまうと、はい、もしね挫折してもうやめよう。確かに確かに。ほんまに後悔しかないないとは思うんですけど、最悪そうなった場合はやばいですからね。はい、かといえもう、はい、ね、濱家さんもいい大人だと思いますんで、はいはい、そんな4万円や5万円のギターだと。あ、なるほど、4万5万って安いんですね。やっぱり初心者が。そうなんだ。4万5万かなと思ってたな。いやいや、4万5万ならだってやめれちゃうでしょ、逆に。確かに、そっか、うん。絶妙なところを買わんとダメってことですね。そう、だからやっぱり10万を超えてた方が。なるほど、そうか。その自分にね。今しめというか、大人になってからの趣味ですしね。そうです、そうです、ちょっとこうかけた方がいいのか、はいはいはい、杉蔵さんモデル弾かしてもらってたじゃないですか。ほんでやっぱ杉蔵さんのところも弾かせていただいたので、まずちょっと杉蔵さんモデルみたいなのを見せていただきたいんですけど、はいはい、まさに後ろが杉蔵さんのこの辺がね、はい、うわすごい、こわ杉蔵さんモデルだ。あー、え、この違いっていうのは見た目っていうことですか、このボディの。いろいろその材とかも違うんですかね。あ、そう、ね、違いますもんね。ね、まあ、ここは全部同じ材ですけど。ここは全部、はい、ちょっとこうレリックっつって、そうですね。そう、ちょっとこのヴィンテージっぽい、はい、わざとこの杉蔵さんのね、このセンスなんですけど、はいはい、こういう加工がされてる、なんかちょっとこう古い感じです。ああ、これが逆にかっこよかったですね。はいはいはい。はい、ここの長さとかはそんなに変わらないですよ。僕がさっき前使ってたやつと。これは一緒ですね。一緒。はい。うん、これと思ったら70万でした。これはダメです。ダメです。なかなか手出ません、さすがに一発目にっていうのは。このここが杉蔵さんモデル、そっちも、ね、ああ、
60万、70万。これはだってもうモロですよね。モロ。モロです。ちなみに僕が使わせてもらってたこれはどれぐらいの？これはあのエドワーズの同じような価格で、はい、ちょっとエドワーズより一つ上のブランドになるので、20そうですね。はい、20万円台ぐらい。なるほど。ちょっとこれ持った感じとか見れたりしますか？はい。この木のやつかっこいい。まあかっこいいですよね。はい。めちゃくちゃかっこいい。木むき出しの。ちょっと、あ、思い出します。じゃじゃじゃを思い出します。全然弾けてるもん。でもなんか弾き終わってからもずっと弾きたかったんですよ。なんか。そうですね。ここにあったら弾けないです。そうなんですよ。2ヶ月間ずっと弾いてたから。うわ、でもなんか全然違う弾いてた感じ。これなんかピックガードついてるじゃないですか。あ、ここ？そう、これ結構ついてるついてないで結構気持ちいいって。僕はピックガードついてる人の方がいいんですか。ええー。うわ、なんか今の方がうまいこと弾けそうな気する。変な感じ。どう、おもりし、この柄、ボディ。かっこいいと思います。これが182,160円。はい。税込み202,000円。あ、これ税込みですね。あ、これ税込みで。はい、音も出せますので。こんなとこで弾く人って上手い人しかおらんねんて。そんなことないです。いやいや、あ、ちっちゃい音にしてください。ちっちゃい音に。こんなとこでさ、試し弾きする人って下手くそな人いないから。結構弾くんすか、みんなやっぱりここも。そうですね、もちろん試されて。うぇーい。いやいい。うわうわ、ちょっともうなんか全然動かへん感じにはなってるか、指。久しぶり。覚えてんの。覚えてます。覚えてます、ね、覚えてます。ちょっと楽しい。楽しい。音とかもギターによって全然違うんですか。全然違います。なんかすげえいい音に聞こえるんですけど、やっぱいいやつやからっすよね。そうっすね。これフロントとかも試してみた方がいいです。これは今ここで拾ってる。さっきはこっちね。それで全部、あ、なるほど。そういうことなんや。ちょっとこう 丸みをみたいな。確かに。うわーでも何で選んだらいいか分かんないですよ。どこで他の方が弾いてみたらどうですか。ちょっといいですか。そのブラックの方とか。痺れる。なんか僕も一応ちょっとこう見たんすけど、はい、こんな形のやつもありますか。黒のレスポールタイプですよね。レスポール杉蔵さん。結構探すのある。お値段はないんで。そう、なるほど。お値段なのか。お、また全然ちゃうんすね。これってギター、うん、これだからまあピックアップも、まあ、今回これ3つっすもんね。おお、これで実はこことここのセレクターになってて、はい、これをオンすると強制的にここだけ。ああ、そうです。そうです。はい。トゥーブルーしか知らない。なんか前のやつの方が多い。そうです、セッティングでそこも変えられるので。なるほど。目にもセットできますので。前の方が奥までありましたよね。どう、森氏、どうしよう。こんなん迷い出したらきりないんじゃん。ちょっ
ちょっと、なんかさっきの似合ってましたね。気になるやつですか。そう、やっぱりかっこいいっすよね。でも素人がこんなさ、大丈夫なんですかね。素人じゃないじゃないですか。いやいやいや武道館もう武道館ギタリストですからね。そうそうそう、素人じゃない。こんな結構何ランクか上まで行った人が弾くようなギターじゃないですか、これって。どうですかね、まあ、そのこの ESP とか、はい、結構本気のやつはそうかもしれない。エドワーズって割とこう、そうですね、うん、最初の1本目で一本目で、ましてや武道館でライブやってる人。いやいやいや、それあんまり何回もやめてください。他のお客さんが聞いてたら恥ずかしいから、ね、本人が使ってるナビゲーターってなると、うん、この傷の具合とかもかなりリアル。ほー、なるほど、はい、あ、なるほど。こっちがナビゲーターってブランドで、はい、まあお値段が73万です。73万でした。うわー、気持ちいい。どうしよう。あとなんか、ちなみになんですけど、杉蔵さんモデル以外のおすすめもありますか？そうですね、同じ。向こうに行けば。ちょっと見に行っていいですか？すいません。はい、いや迷うぞ。すごいな、この辺。だから、そうですね、まあ、この辺とかすごい高級ライン。この辺がエントリーモデルから、まあ、同じ10万円台ぐらいの価格。エントリーモデルっていうのは何ですか？まあ、あの最初に買うギターとしての価格が2万円台から。普通はこの辺をね、最初。でもかっこよさでいうとやっぱ全然ちゃうな、さっきの杉蔵さんのやつかっこいいな。7弦ギターつのも先生弾いてたやつ。僕は8弦です。8弦プレゼントされてましたね。8弦ギターはまだちょっと。で、あの武道館で弾かれてたギターのブランドが E2 っていうのが、はい、まあ、定価でいうと30万円台だったことが。エレキのベタな柄とかってあんまないですか？これがオーソドックスですよ、こういうのがみたいな。どうなんですか、でも結構やっぱこうブラックとか、ブラック本当に多いですね。そうですね、まあ、それかこうサンバーストとかかかってこういう。サンバースト系もあるし、 あのこういうナミナミみたいなやつですか、サンバースト。あ、これですか。これの、この枠が、枠が黒くて中がこう。なるほど、いろいろあるんですね。ちょっと高級ラインのこの辺どうですかも見たいんですけど、はい、いいですか。じゃあこちらにどうぞ。すいません。ここがESP のブランド。うわぁ、この辺はもう、もうだから、なんでお前がこれ持ってんねんラインですよね。素人が持ってたら、なんでお前最初にこんな高天然ラインってことですよね。これ持っちゃったら転職しなきゃいけないかもしれない。そんなにギターリセリスト本気ギターや。じゃあそういうことか。こういうのは誰モデルとかはないんですか？これはモデルではなくて、オリジナルブランド、ESP のオリジナルラインですね。ちゃんとやっぱね、すごい緻密に作られてて、やっぱこの辺のやつ。どの辺がどうなんですか？なんか要はもうこのネックとかの、はい、いわゆるこういう止めたりとかあるじゃないですか、はいはい、こういうところも含めて、もうとにかく加工全部がものすっごいこの辺ってやっぱ緻密に作られてるんですよ。やっぱだから値段も上がってくるし、引いたら分かるんですけど、ね、どうしよう。どうしよう。さっきのやっぱ杉蔵さんモデルかな。でもこの60万とかさすがに、さすがにさすがにやな。なそうですね、一番値段がっていうのは、この辺とかも結構いいんじゃないですか。136万円これは小モデルになってる、一本物の。どうする？世界に1本じゃない。ああ、その形とこの柄が、仕様が、はい、楽器の、だから海外のナムショーとか、日本でもいろんな楽器祭があります。はい、そのために作られたギターだったりするものがあるんですよ。一点物なんですよ。早い。まず今のところおすすめはやっぱ杉蔵さんモデルのあれですかね。まあ値段的にも、うん、あとやっぱりね、ガチシーっていう、
コンセプトから入ったっていう。一本目はやっぱ杉蔵さんモデルかなっていうのはありますよね。お似合いでしたし、ね、ちなみに浜井さんこれどうすか的なありますか他で。これなんだろう浜井さん、あ値段とかなんや関係なしに、浜井さんこれなんかあの好みの問題なんですけど、はい、さっきその杉蔵さんモデル引いてらっしゃったやつと、はいはい、あの本番で使ったやつとやっぱりその歪みの原因、歪みの度合いとかパワーが違うんですよ、はい、やっぱりその本番の時に使ってたやつの方がもっとこうロックというかメタルというか、あ原因のノリっていうんですか、はい、で今のやつさっき弾いてらっしゃったのはもうちょっとあの見た目から分かるよレリック加工のそのちょっとヴィンテージっぽい、はいはい、いわゆる古き良きちょっと枯れた音がする、はい、だからそういうなんかこう好みがあります。だからメタルなんかヘビーメタルやりたいとか、はい、で言うんであればもしかしたら違う。ヘビーメタルやりたいやったらそのガチシーで使った系の使ってたようなギターの方が、もちろんああいうこうああいうの、まあ、ストラトタイプっていうんですけどちょっと枯れたやつとかでやるような、うん、そのヘビーメタルのロックとかハードロックとかもちろんあるんですけど、はい、そのサウンド的なと好みなんですよ別にそこは。だからジャズとかフュージョンとかそういう音楽ちょっとおしゃれなやつやりたい人は例えばさっきのちょっとヴィンテージっぽいものの方が合うかもしれないし、で僕なんかはそういう音楽とかも結構ヘビーメタル系のギターでやっちゃったりする。なるほど。自分のご自身の好みですね。どういうサウンド。まずはその学生の頃夢中になってたバンドさんのやつを練習したいなと思ってます。それこそルナシーさんとか、はいはい、グレイさんとかをちょっと弾きたいなと思ってる。ああ、だったら最初に試奏なされたやつが一番。それか。ね、いいかもしれないですね。それ。結構コードジャカジャカ弾いても、はい、潰れない。なるほど。うん、これちゃんと選び出したらマジで時間かかるぞ。うわーすげー。確かに思い切って ESP にはなるんですけれども、はい、スナッパーね、スナッパーって、まあ、このさっき言われてた、はい、ちょっとヘビーな音も出しつつちょっと音なしめな音も出せる。かっこえー、色も渋いっすね。あめちゃくちゃ映えます。ちょっとキラキラしてる。ちょっと持っていいですか。はい、すいません。どう？キラキラ。え、色いいっすね。待ってます、浜井さん。練習、あの、試しに弾くのが全部トゥルーブルーやけど。これ、ここの長さって、本番で使ってたやつの方が長いですか？そんなことはない。これ一緒です。スケール自体は一緒なんですけど、ただフレット数が、これ22で、あっちは24あるんで、ね、このフレットが2個多い、もっと奥まで行ってたってことですね。この形もかっこいいよな、確かに。ちょっとこれあっち持っていって比べていいですか。あ、もちろん、はい。これでも功先生あれでしょ、はい、その好きな人はヴィンテージとか、はい、どこどこモデルの何とかこだわり出して、はい、レアなやつとかも買い出したりするんでしょ。あ、だからまあ何千万人とか手出す人もいますよね。でもやっぱこっちかな。昨日のやつかっこいいっすよね。かっこいいっすよね、やっぱり、うん、黒よりこっちやんな。いや、黒もかっこええよな。黒はだいたいどんな、ね、服装でも、はあはあ、ステージ。なるほど。まあある程度のギターを買って引き込んでいくと見事になってくるんですよね。その人の音になっぱなっていくんで、やっぱ手の癖とかピッキングの強さとかそういう癖っていうのがだんだんこうギターにこう乗り移っていくっていうか。なるほどな。そうなんですよ。練習していろいろ弾けるようになったら楽しいやろな。楽しいですよ。なんかスタジオで弾いた時にこんなにストレス発散になるもんかっていう、うん、あれがないんですかね。そうです、後でつけられる。あ、なるほど、はい。
なるほど、はい、まあでも硬いですね。これも1-0 わあ。わあ、どうしよう。これはでもちょっと服選びますか。そんなことないですか。ちょっとこう、なんだろうね、ド派手な持ってんな感はありますよね。でもド派、えらいド派手な持ってるねっていうのあるけど、いやでも、なんだろう、結構クールに決めれるギター。そうですね、なるほど、杉蔵さんモデルかな。でもやっぱりもう一回弾いてみたら分かる。もう一回弾いてみます。間髪入れて、はい、多分でもその本当に弾き出して1年とか2年経ったらまた新しいギター欲しくなったりとかして、なる可能性はあります。なんか好きな音楽が変わってきたりってなった時にまた別のは変えるわけですね。外から見ててもなんかやっぱしっくりきてます。いやな、じゃあ伊沢先生がそれって方もそうや、なんかこう自然な感じやってましたか。ギターソロミスらんかったらもうこれで決定しようかな。これ買います。これにします。かっけー、かっこいいですよね。お似合いですよ、めちゃくちゃ。杉蔵さんモデルのギター買います。ありがとうございます。よし、これで死ぬほど練習しよう。あとストラップもちょっと欲しいですね。あの杉蔵さんが使われてるのがこういうお値段で、ちょうどこのギターだとこれ初心者ギターより高いですよ。67,100円。ベルトとしても使おうかな、普通の。このギターやったらどっち側ですか、黒と。まあ、杉蔵さんはこのギターだとこれに合わせてる、ね、じゃあこれで、はい、はい、それ変えます。ちょっとしてみていいですか。はい、うぅい、やべえ、見てもりし、バリかっこいい、バリかっこいい、やばい、やば。じゃあこれもいただきます。ありがとうございます。あと杉蔵さんのなんか売ってないですか。ギター弾いた後にクロス、杉蔵さんクロス、はい、買います。一応これピックもありますね。あ、記念あの復活祭の時にピックももう発売します。それも買います。これですね、はい、ありがとうございます。カードでお願いします。はい、分割の割れるだけ割ってください。買ってまいりました、オール杉蔵さんモデルです。やるしかないです。もう頑張りたいと思います。まず日本武道館で出せなかった実力を出してみたい。まず一個近い目標は そこで、とりあえず完璧にトゥルーブルを1回弾いてみたいということでございます。じゃあちょっと練習頑張りますんで、また結果報告、経過報告ですかね、させていただきます。チャンネル登録お願いします。もう練習するから帰るで。もう練習、ドスコイドスコイドスコドスコグイーンみたいなのもちょっとそのうちね、俺がアレンジしていきたいと思いますんで。お疲れ様でした。はい。